え、もともとは何か2人は例えば学生時代なんか専門に勉強してたことなんてないですか？専門に勉強してある？私はあの OL やってたんです。ほう。3年間 OL やって3年間 OL やって、うん、はい、でこのセントラルさんにこう入るそのきっかけは何やったんですか？はい、きっかけはですね、私の中学時代の、うん、部活の先輩がですね、おうおうおう、ふっとテレビを見たら CM に出てたんですよ。おう、え、なんで CM に出れるんだろうと思って、出れるんじゃないもしかしてと思って私でもそのチャンスあるんじゃないと思って、おうおう、そうで、その人の名前から検索してインターネットで調べまして、で見てったら MC 部門があるじゃんと思って、おうおうおう、でもうこれがやりたいと思って会社にはもう辞めますと決意をしまして、はい、あのちょっと親と喧嘩をしながら揉めまして、で履歴書を持ってお願いしますって。いやでもそのね、ターニングポイントっていうかそのきっかけはそういうもので、はい、そこから行動に移すってすごいことだと思うよ。そうですかね、でもそこだけだけですごいパワーいるじゃん。だって、うん、でこれちょうどご覧いただいてる方だってもしかしたら私もなんかやってみたいなと思ってて今の話聞いて、あ、そうか、私もちょっとやれるんじゃないかなって、もしかしたらね、はい、パワーになってくれたらすごいよ、まゆちゃん。未知は、うん、その点その点、パワーになるってことですか？ちゃうきっかけはきっかけはもともと大学の時にアナウンスのゼミを取ってたんですよ。の、はいはい、はい、でこう、あ、喋るって楽しいじゃんと。そうだよね、そうだよね。いや、そんなことないんですけど、もうこの展開めんどくさいですね。いいよいいよ。で、それで、まあ、私も就職したんですよ、でも。お、そう。まあ、一応は。その時は何をしたんですか？その時は、某コンサート工業屋さんに就職して、新入社員だったんですけど、3週間で辞めました。その3週間で辞めて、はい、でもう一回その喋りをやってみたいな。はい、やっぱりあの自分が出る方でいたいなと。なるほどね。思って、でこっちの世界に入りました。入って、うん、今ではこうラジオ局の DJ もやりながら、はい、ね、いろいろ活躍されてるますけども、今日はねそのプロということで、せっかく太郎くんいるじゃないですか、うんうんうん、この太郎くんっていうのを改めてちょっと説明してほしいんだよな。おう、改めて2人で、うん、2人でもいいし、それぞれで。私できんです私できんです。素直に認めてしまいました。私できんです。みっちゃんに、ね、みっちゃんに、じゃあみっちにお願いしますよ。太郎くん、太郎です。はい、私のよ、太郎、よ、太郎、はい、太郎来ました。はい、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 あのですね、今ちょっとだいぶお静かな感じなんですけども、お腹のあたりをですね、こうポチッとなおですね、どれだっけ、こっちですね、こっちか、大丈夫ですか？大丈夫ですか？はい、あの、あんま仲良くないんで、太郎くんね、話してあげると、こうちょっとこう、あ、起きた、起きた、起きたね、起きたね、はい、ちょっと寝起きということで今ね、難っておりますが、セントラルジャパンのですね、愛すべきキャラクターの、プレオっていうこの恐竜のロボットなんですけれども、はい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 、セントラルジャパンでは愛称として太郎くんっていう名前をつけていまして、これあの事務所の近くにある某企業さんが作ってらっしゃるロボットなんですけど、うん、すごい人気らしいですね。すごいですよ。でその企業さん、ハローキティロボとか、エクボットなんていう結構人気のあるロボットも作ってらっしゃる会社で、これ今来てるんじゃないかと言われている。おー、喋った喋った喋った。来てるよね、今、もう来てる、来てるもんね。お腹空いてんじゃんか、お腹空いてんじゃん。食べる、食べる、食べる、餌もね、葉っぱをあげると食べろ、食べろ、いらん、いや、なの、これが生です。じゃあライブな感じでね、撮りますけれども、ダメだね。なるほどなるほど。でもね、しっかりと勉強しますよ。ミッション、ありがとうございました。ありがとうございます。今日はあの緑組の太郎くんもじゃあそのままね、はい、起きていただいて、はい、よし。